はい、どうもめいチャンネルです。本日私はですね、潮見駅の方にやってきておりまして、東京ベイ潮見プリンスホテルさんの方に今日ね一泊させていただくということで、こちらの方にねやってまいりました。早速ねチェックイン手続き向かっていきたいと思います。行ってみよう。今ね16時過ぎぐらいですけど、3カウンターぐらいでね、2、3組待ちっていう感じですかね。じゃあレッキー行くよ。はい、行くよ。はい、じゃあこっちです。はい、ということでね、本日の部屋は6階の637ホストになっております。いや、なんかね、おしゃれですね。はい、こちらがね、エレベーターホールでございます。こっちもなんかね、めちゃめちゃ壁紙がおしゃれな感じですね。ね、さっと見える。じゃあ、レイ君お部屋行きましょう。これめちゃくちゃ綺麗です。はい、これ6、大きい。廊下なんかもね、非常におしゃれな感じですね。はい、あれ、本日は何だろう、角部屋になってるのかな。角部屋の1個手前かな。どうなんだ、角部屋。一応角部屋、ここが非常階段ですね。2面採光ではなさそうですけど、ここ入ろう。はい、本日はこちらの637号室になります。いいよ。はい、じゃあ入っていきましょう。失礼しますと。カードは差し込んでいただくね、必要があるみたいですね。ガチャン。おお、こんな感じで。はい、めちゃめちゃおしゃれですね。レイ君どう？おしゃれじゃない？うん、ちょっと靴脱いでみよう。はい、じゃあ私も靴脱いで、じゃあレイ君靴脱いでみようか。うん、いいよ。トミカ置いた方が。トミカ置いて、はい、置いて、トミカ。はい、ということでレイ君ね、靴脱いだね。もう入ってね、洗面台。まあ一旦ね、一通りお部屋見てみましょうかね。はい、こんな感じの。めちゃめちゃおしゃれじゃないですか。レイ君いいね、気に入った？気に入った。よかった。ちょっと待って、あんな上まで。窓はこんな感じ、目隠しにはなってますけど、リバービューみたいなね感じですね。はい、本日はこちらのお部屋でございます。ということで、こちらのね、玄関の方から見ていきましょうか。はい、本日のお部屋、あ、建物 T 字になってるんですね。こんな感じ、エレベーターホール出ていただいて、本日はこちらの右のね、角のお部屋637号室となってます。で、入っていただいて左手にルームキーね、差し込んでいただく穴があって、ここでね、電気つけていただくと。そして、なんだろう、引っ掛けることができるオブジェみたいなのがねあって、はい、右手には姿見の鏡がドーンとねございます。レイ君もねやってきておりますね。はい、で入っていただいて、もうシンプルですね。靴べらとかシューブラシがあって、コンセントとゴミ箱。はい、でこちらも洗面台がねある感じ。下はですね、なんかね、濡れてもいいようなクッションフロアが貼られてる感じでしょうか。でタオルがあって、ここにセキュリティボックス、セーフティボックスがございます。でパジャマ類ですね。はい、こういったランドリーのねバッグ、プリンス、東京ベイ潮見と書かれているものと、セパレート式かな、あ、セパレート式のね、ルームウェアがございます。これもね、ちゃんとプリンスって書いてあって結構おしゃれ。はい、
そしてタオルがこのようにあって、洗面台。こんな感じのね、洗面台。おしゃれにできてますね。で、アメニティは CO ビゲロでしょうか。ハンドソープ。CO ビゲロ。で、歯ブラシはね、置いてあるんですけど、それ以外必要なものがあった場合は、フロントにお申し付けくださいということでございました。はい。で、スリッパなんかもね、こんな感じ。結構カジュアルで、おしゃれじゃないですか。ね、このスリッパ。いいじゃないですか。はい。もう非常にシンプル。はい。個人的には結構好き。で、ここの鏡、あ、お手洗いなんだ。なるほど。ちゃんとスペースね、考えられてますね。はい。こんな感じのお手洗い。じゃあ、レイ君閉めてください。はい。そして、ここがお風呂でしょうかね。おー、結構広いね、レイ君お風呂。うん、こんな感じの狭くないでしょ。はい。で、CO ビゲルのシャンプー、コンディショナーとシャワージェルという感じですね。まあなんかね、新しい自宅のお風呂みたいな感じなので、水回りはね全く問題ないかな。で、こういったね椅子みたいのがあって、ちょっとね水圧、水圧は全く問題ないですね。はい、こんな感じでございます。じゃあね、お風呂閉めときましょう。で、こちらの主寝室の方はね、ちゃんと扉で仕切れるようになってますね。うん、結構濃い感じのウッドなので、シックな感じありますね。落ち着きのある感じです。で、こういった荷物置く台があったり、扉ありませんけどね、ここにハンガーラックがあって、最近の新しいホテルはこういうのがなんかね、もう主流っていう感じですね。はい。で、エアコンのパネルがあります。はい。で、ベッドパネルの方ね、ちょっとこっち入りづらいんですけど、はい。読書灯だったり、USB-A が2箇所、あとナイトランプとかね、そんな感じ。USB-A が1箇所かな。と、コンセントが1箇所って感じですね。はい。まあでもなんかベッドパネルとかね、非常におしゃれでいい感じじゃないですか。ね。で、一応ここも、こういう風になってるんで、3ベッドにね、エキストラベッドにしていただくこともできるみたいな感じかな。いや、非常に利便性がいい。USB-A とコンセントですね。あとナイトランプとかルームランプとかコントローラーがございます。いや、なんか個人的には結構好きな感じですよ。天井もね、めちゃめちゃ高い。はい。テレビなんかも55インチぐらいのテレビ入ってますでしょうかね。はい。で、ここに時計だったりとか、ちょっとしたメモ。なんかね、絵みたいな感じで飾られてていいですね。おー、なんか機能的。こういう開き方いいですね。観音開き。お水と、はい、カップ。カップ類なんかも非常になんか可愛い、おしゃれな感じじゃないですか。なんか上々のやつじゃない？はい。そして冷蔵庫があって、中はね、特に入っておりませんけど。はい。そしてアイスペールと、こちらに電気ケトルがあって、ネスプレッソのポーションがね、このように 4つ、同じものですけど、ありまして。ちょっとマウスやりたい。はい、どうぞ。で、ネスプレッソのね、マシンがグリーンでね、置いてある。このカラーはあんまり見たことないですね。非常にいい感じですね。おしゃれ。時計なんかもね、非常におしゃれな感じですね。はい。そして、こちらにもね、ランプ、フットスイッチがあってね、このようにつけていただくことができます。そして、空気清浄機があって。いや、なんか、めちゃめちゃいいと思いますけど、どうですかね。で、ソファーがこうやってあって、壁紙なんかもね、非常に、おしゃれな感じでございます。はい。本日はこちらの、はい、東京ベイ潮見プリンスホテルさんの方に一泊ね、させていただこうと思います。はい。それではね、Wi-Fi 接続しましたので、速度測っていきたいと思います。行ってみましょう。はい、速度出ました。ダウンロード下りが 79.52Mbps、 アップロード上りが 90.10Mbps となってます。これはね、非常にサクサクじゃないかなというふうに思います。安心しました。はい、ということですね、本日はこちらの、はい、東京ベイ潮見プリンスホテルさんの方にね、チェックイン手続きが完了いたしました。はい、9月ね、1日でですね、2周年を迎えるこちらのね、東京ベイ潮見プリンスホテルさんですね。初めてね、来ましたけど、もう入った瞬間ね、めちゃめちゃおしゃれ。プリンスホテルなのか、これがっていう感じのね、正直、ギャップがかなりありましたね。
非常におしゃれです。で、今ね、ご案内などもいただきまして、まあ、オールデイダイニング、朝食会場のところはですね、まあ、朝、まあ、もちろんなんですけど、日中ね、17時まで喫茶ができたりとか、まあ、夕食はね、17時半から22時まで受けたまってるという感じですね。で、フィットネスが24時間空いておりまして、あとね、キッズルームがあるみたいなんですね。お子様連れも安心なキッズルーム、授乳室。キッズルームは朝の6時半から21時までやっていて、授乳室は7時から23時までやってると。当然ね、料金は無料っていう感じですね。で、Wi-Fi のね、速度、今も見ていただいた通り結構サクサクっていう感じですね。でね、ご宿泊者様専用の大浴場、潮の湯っていうのがあってですね、まあ、こんな感じ、サウナもあったりするみたいですけど、結構いい感じじゃないですか。お子様もね、おむつが取れてるお子様だったら入っていただくことがね、できるみたいです。で、大浴場専用のね、女性のところは女性用のカードをね、かざしていただく必要があるみたいです。で、サウナに関しまして、男湯に関しましては、老流サウナと水風呂があって、女湯の方にはスチームサウナが完備されているという感じでございます。はい。結構ね、いい感じじゃないでしょうか。で、ちょっとね、わかんないんですけど、アメニティに関しましては、タルゴジャポンのアメニティをご用意。どんな感じなんでしょうかね。ちょっと詳細は僕もわかんないんですけど、まあ、書いてあるってことは、まあ、結構いい感じのものなのかなというふうにちょっと想像できるんですけど、どんな感じでしょうか。で、さっきね、ちょっとね、私見つけられなかったんですけど、ドライヤーお部屋の方にね、ちゃんと、まあ、洗面のね、ちゃんと下に普通にありました。はい、全然気づかなかったんですけど、ドライヤーがないのかなと思ったんですけど、ナノケアがね、パナソニックさんのナノケア、ヨガしていただくことができるという感じでございます。はい。なので、まあ、十分じゃないかな、というふうに思います。いや、これ、あとでね、ちょっとゆっくりさせていただいて、まあ、レイ君をね、キッズルームとかちょっと連れてみていきたいな、という感じですね。で、ランドリーなんかもね、24時間営業があって、で、出ていただいてすぐファミリーマートがね、ございまして、それも24時間営業という感じでございます。いやー、なんかね、個人的にはお部屋、天井も高いですし、なんかシックで、なんか落ち着きがあるね、おしゃれな空間になってますよ。で、平米数も、まあ場所柄、まあ潮見っていうこともあるのかもしれないですけど、比較的ゆったり、作られておりますので、まあマリオットさんでいうモクシーとかね、アロフトブランドみたいな雰囲気はありますけども、お部屋は結構ね、落ち着きがあってですね、モクシーさんとかアロフトさんよりはちょっと平米数が取れてると。まあ多分場所柄の問題なんじゃないかなっていうふうに思いますけど、まあそれ以外はね、やっぱり今風のね、もうクローゼットはもう剥き出しでね、特に収納されてるっていうことはなかったりとか、でもね、非常におしゃれですし、機能的で、かなり個人的にはいいなというふうに思います。で、潮見駅、まあ、多分ね、ディズニー使う方とかは、まあ、使うこともあると思います。でもね、よくよく、まあ、舞浜の方から私ね、今電車で3駅なんですけど、移動してきましたけれども、駅前っていうこともありまして、ディズニーランドからですね、シャトルバスに乗って新浦安のホテルに行くより、正直ね、早いと思います。はい。もう駅行って3駅サッと乗っていただいてね、もう徒歩2分ぐらいでホテルなので、意外とね、シャトルバスに乗って、まあ、特に閉園後ってね、かなりの列になってますので、もうね、ぎゅうぎゅう詰めのバスに20分、25分揺られてホテルに行って、もう疲れてね、バタン球っていうよりは、もうバッチャッと駅まで行って3駅チャッと乗っていただいて、チャッと2分ぐらいでね、ホテルに着いた方がひょっとすると早いかもしれない。まあこれはもう考え方次第です。はい。でもね、これ私知ってしまったら、そうですね、まあやっぱり舞浜周辺のホテルに泊まらない場合、ちょっと場所をずらしてっていうことだったら、こっち選ぶかもしれない。はい。で、非常に新しいし、お部屋も綺麗ですし、なんかね、落ち着きがありますし、おすすめかなというふうに思いました。ぜひね、試していただきたいなというふうに思います。ということで、まぁ、ちょっとね、話長くなっちゃいましたけど、ちょっとゆっくりさせていただいて、レイ君をね、ちょっとまずキッズルームの方に連れて行きたいなというふうに思います。で、ゆっくりして、まぁ、さすがに、大浴場まではね、撮影は難しいと思いますので、行った感想なんかもね、お伝えできればなというふうに思いますので、ちょっとゆっくりして、館内散策行ってみたいと思います。はい。でね、今テレビをつけたところですね、テレビチャンネル案内がありまして、Wi-Fi のね、パスワードとかミラーリング接続もできますし、レストラン、バーのご利用状況、今のね、混雑状況が見れるっていう感じでしょうかね。はい。今営業時間外ですという感じでございますけど。あとは、こちらの大浴場の利用状況なども見ていただくことができそうですね。はい。少し混雑していますとか。まあ、こんな感じでね、見ていただくことができるので、いいんじゃないでしょうか。ちなみに客室のナイトウェア、スリッパでお越しいただくことがね、できるという感じなので、これはね、楽ちんじゃないですか。ね。これいいですね。あとはランドリーの利用状況だったりとかですね。はい。まあ、どのくらいね、混雑してたりとか、今どこがね、空いてるよとか、
面白いですね。はい、かなり便利じゃないかなっていうふうに思います。ミネ君出してほしい、出れなくなっちゃった。はい、こちらね、キッズスペースでございます。10畳ぐらいありますでしょうかね。結構ね、今ね1時間半ぐらい遊んでまして、それまではねやっぱり2組3組ぐらいね、レイ君を含めていらっしゃったんですけど、ようやくね今18時半回っていなくなったところで動画をね撮らせていただいております。まあこんな感じのね広さ、これがね朝の、7時半から21時まで空いてるという感じでございます。はい、もうちょっとねレイ君を遊ばしたら食事の方に向かっていきたいと思います。はい、こちらがねランドリーですね。鍵がないとねこのランドリールームには、ね、入れないみたいです。大体ね料金使ったことないんであんま分かんないんですけど、こんなもんでしょうかね。はい、こちらがねフィットネスルームですね。こちらもねルームキーがないと中に入っていただくことができません。まあ、結構ねコンパクトですけど、まあ、十分じゃないかなという感じでしょうか。いかがでしょうか。そしてねこちらお水はねここからね飲めるような感じで、ここを押していただくとね出てきまして、こちらでね飲んでいただくような感じです。はい、ということでですね、食事もね済んでですね、今一通り休憩もね終わったところでございますので、もうちょっとねしたらですねレイ君と一緒に大浴場に向かっていきたいなというふうに思います。まあ、大浴場に関しましてはね、行く？うん。大浴場につきましてはね、残念なこと撮影はできませんので、まあ、戻ってきたらね、ちょっと感想をね、述べていこうかなというふうに思います。結構混んでるのかな。気になるところですね。はい、ということで、向かっていきまーす。はい、ということでね、大浴場行ってきまして、今ね、YouTube ライブも終了させていただきました。もうね、飲みすぎて、顔も真っ赤でございますけど、大浴場の方はね、本当に広くて、かなり最高でした。あんなにね、広いスペースがあるんだなって、もう1個のね、大浴場がめっちゃ広いんですけど、40.5 度の大浴場と、その隣にね、42度の大浴場があって、めちゃめちゃ広かった。何人ぐらい入れるんだろうっていうぐらい。多分ね、30人ぐらい入っても全然、まあ、スカスカまではいかないにしても、圧迫感はそこまでないかな。言い過ぎかもしれないかな。でも、本当広かったですね。非常にあれはゆったりしてていいなと思いました。で、サウナなんかもね、まあ、ちょっとサウナはどのくらいの広さかちょっと見てないんですけど、まあ、89度ぐらいでセットされていて、水風呂もね、14.5 度ぐらいでセットされてるという感じでしたね。なので本当に広くて、レイ君連れてね一緒に大浴場行ってきましたけど、かなり快適で、ゆっくり過ごすことができました。テレビのね画面上でチェックする限り混雑してますっていう感じで行ったんですけど、全然ね混雑してない感じでした。もう本当広いので混雑してる感じは全くなかったですね。はい、もう改めて、あとは明日のね朝食がどんな感じか、いただければ、今のところねかなり、こちらの東京ベイ塩見プリンスホテルさん大満足のステイというふうになっております。ライブでもね大絶賛させていただきましたけれども、そちらのライブの様子につきましてはね、ぜひ上にリンク出しておきますんでね、そちらの方もアーカイブチェックしていただけると嬉しいです。ということで、まあ、今日はねちょっとゆっくり休ませていただいて、また明日の朝食でねお会いできればなというふうに思います。おやすみなさい。レイクもねめっちゃ寝てます。はい、おはようございます。昨日もね
ぐっすり眠ることができました。もういい感じでね、ほろ酔いっていう感じでしたんでね、今日はね残念なことでちょっとね曇り空ではありますし、ちょっとね雨も降ったようですけど、まあだいぶね今雨はとりあえず上がってちょっと寒そうな感じなんですけどね。はい、とりあえず今ね準備整いましたので、これからね朝食会場の方に向かっていきたいなというふうに思います。朝食もね楽しみです。行ってまいります。おいしなかった。はい、こんな感じでですね、オリジナルグッズなんかもね売ってるみたいですね。はい、マグカップなんかも売ってございます。いいじゃないですか。パーカーもある。そしてパジャマもねありますね。こんな感じでね、ショコラとかビーフシチューとかもね、販売されてますね。こちらがね朝食会場です。はい、早速ね今席の方にご案内いただきまして、あとね30分でお料理下がってしまいますので、お料理のねちょっと取っていきたいなと思います。ここでね X ステーションでねオムレツとか作っていただける感じですね。かなりね種類は豊富です。こんな感じのねフルーツ類もいっぱいありますね。はい、こんな感じでねホットドッグのね見本なんかもありますね。面白い。はい、ということでねこんな感じで持ってまいりました。10時半にねお料理下げられてしまいますので、一通りね持ってきましたけど食べきれますでしょうか。ソフトクリームがあったり、カレーがあったり、フレンチトーストがあったり、ホットドッグをね作れたり、結構ね種類豊富でいい感じです。どうでしょう。じゃあペイ君腹ペコですか。ブドウジュース飲む。はい、エリ君どうぞ。はい、ということでねいただいていきます。まずねお野菜の方からね珍しくいただいていこうかなと思います。はい、そしてねカレーです。いただきます。うん、美味しい。これあちょっとね酸味があるから、うん美味しい。はい、じゃあね続きましてこちらのトリュフソースのオムレツいただいていきたいと思います。ふわふわ、うんいい感じじゃないですか。あ、美味しい。あ、意外とね味が濃くなくて、色はねなんか濃厚な感じなのかなと思ったんですけど、で香りがいい感じなので、うん、まあこれ好きかも。濃い味付けじゃないのが最高。美味しい。まあ、そしてね最後フレンチトースト。そしてね今10時半なんですけど、10時半にお料理が下がるわけじゃなくて、10時半に、ね、お店から出なきゃいけないという感じだったので、ちょっと慌ててね、食べていきたいと思います。まうん、フレンチソースがめっちゃうまい。激甘い。はい、ということでねレイ君も遊ばせて今ね疲れて寝ちゃってますけれども、もうね間もなく、今13時10分回ったところで、まあ、14時にはねチェックアウトという感じです。で初めてねこちらの東京ベイ塩見プリンスホテルさんの方にお邪魔させていただきましたけれども、まあ、やっぱりね感想はもう一変してですね、まあ、やっぱり建物が新しいっていうのと、プリンスさんとはまたちょっとね違う、ギャップがあるねプリンスホテルっていう感じでね非常に気に入りました。良かったです。大浴場も本当にね、広かったので、また今度ね、ゆっくりできる日にちょっと泊まっていきたいなというふうにね、また再訪しようかなというふうに思いましたね。はい、いい感じでございました。ということで、今日はね、これから舞浜にありますハヤトリージェンシー東京ベイさんの方にね、移動していこうかなというふうに思います。いや、たまにはね、やっぱこういうのいいですね。新たな発見がある感じです。ぜひ皆さんも機会があればお試しいただければなというふうに思います。ということでね、今回の動画に関しましてはこちらで以上とさせていただきます。この動画がためになった、参考になった、面白かったという方はぜひね、高評価ボタンとコメント気軽に残しておいていただければ幸いです。概要欄下の方に私、Twitter、LINE、Instagram やってまして URL の方を貼ってありますので、ぜひ合わせてフォローチェックよろしくお願いいたします。
私の動画の方ではホテルの宿泊レビューであったりとか航空機の搭乗レビュー、旅に関する有益な情報等を発信させていただいておりますので、情報の見逃しがないようにぜひチャンネル登録とこちらのねベルマークの通知ボタンを押していただいて、次回の動画もチェックしていただけると嬉しいです。ということでまた次回次の動画でお会いしましょう。